おいしそこんにちは、オメルです。今回は転生進化ですかね、したイデアルを使っていきたいと思います。本来は今日来るストーリーダンジョンの方で、報酬がもらえて、そこで手に入るような進化素材を使って進化できます。なのでパズパス会員の方は2体こいつを手に入れることができるのかな。これが多分ストーリーでも手に入るんじゃないかなというところにはなっております。まあ武器用だね、だからもう1体作るとしたら。はい、まあそんな感じで今回はこのイデアルをリーダーで使っていきたいと思います。で、アシスト見てもらったら分かる通り76で今回はリダチェンして使っていきたいと思います。で、性能はバインドスキルプラス封印耐性十字あって5色2つスキルチャージガードブレイクボイス、はい、これボイスサボりましたね。で、耐性はこんな耐性という小学生こんな感じ、いいね、全部つけたいって感じ。はい、でスキル内容は12ターンスキルで6ターンのやるサブの攻撃力が 1.5倍、全ドロップ6回中の全職人。これ運営さん、何か狙いがあるんか分かんないけど、今の環境にはすごく適してないような感じだと思いますね。これね、操作実感とか、いやでも、そうだな、あのね、サブエンハってね、ラフィーネとかがいたりしてね、いらない。もう最近タイプ不要の武器も出てきたから、サブエンハいらないのよね、正直言うと。なんか操作時間、回復力とか、なんかその辺をループで回していけれたら強かった、まあ、強かったかもしれない。どうですかね。もしくはもっと短くスキル打っていけるよとか、なんか、サブエンハは別になくてもよかったかなみたいな感じに、はい、感じましたね。特に今回ラフィーネと一緒に使っていきます。で、今回の編成のコンセプトは、ドラゴンタイプ縛りに縛られない編成ですね。リーダースキル5色プラス回復の同時攻撃ダメージを35って言ってたかな。で、攻撃力9倍の固定1000万。これ確か、あれですよ、実質 HP 4倍を超えているんじゃなかったっけ。で、ドラゴンタイプの全パラメータが 2.8 倍なので、ドラゴンタイプで組めば、まあ、かなり強いリーダーと。はい、ということで今回はこれもう半分ドラゴンタイプじゃないです。半分ドラゴンタイプじゃないっていうことで、ちょっと武器めちゃくちゃですね。マトリフ、ディステルの武器、これね絶対取ってください。また後々解説だ動画出そうと思います、強い武器っていうので。あのディステルはマジで取っておいた方がいいと思います。はい、お気に入り登録。はい、でマトリフは76リーダーで遅延は2個でいいですよっていう感じですね。で、フェゴラン、こいつはもうドラゴン回復でめっちゃ相性はいいですね。で、5色つけて10連ガチャトラで無効貫通潜水をつけております。で、ラフィーネお邪魔目覚めをつけまして、で、またもディステル。ディステル2体目ということで、次、イデアルは宮田でリダチェンします。で、リーベですね、今回の流刑士の確定購入枠ということで、埼玉アシスト毒目覚め潜水をつけてます。で、フレンド枠ラビリル、はい、ディステル。もうディステルがとにかくすごいから、唯一あのラビリル、まあ、入れると思うんですよ。で、ラビリル入れると毒耐性が完封できますと。で、リーベを入れちゃうとお邪魔耐性が完封できますと。じゃあ残った暗闇耐性はディステルの武器でカバーしてあげればいいんです。はい、そんなこんなでね、LG いっぱい持ってますねこの編成ね。はい、ということでこの編成でやっていきたいと思います。 PTC はちなみに言うとこんな感じになっております。はい、じゃあ行きましょう。はい、ということでやっていきます。現在が2時34分ということで、いつもこの時間に撮ってますよと。まあ、今回は2本投稿なので、まあ、2本目が深夜になるのはしょうがないんですけど、はい、ということで、まずは初手は、右から打っていきます。リーベ変身して、で、ラフィーネ変身して、で、ディステル打つよと。はい、まあそんな感じですね。とりあえず光から削っていくような感じで動いてます。で、その後に闇を削っていくよみたいな。あとはお任せですね。今日はね、ちょっとまた話す余談を持ってきました。うん、で、2階層は、2階でリダチェンしてますけど、別にマトリフ打っちゃいいのでどっちでもいいです。宮田のスキル生かして2階でリダチェンしてもいいし、もう先に1階層でリダチェンして、で、マトリ振って、ここは操作時間回復力取り戻してもいいし、お任せですね。皆さんは、まあ、特に男性諸君は、LINE どうですか？返すの早いですか？レスポンスが早い方ですか？遅い方ですか？結構これは人によって分かれるかもしれないんですけど、ちょっとまあ、僕の話をしますね。3階層はもう十字消し組むだけです。はい、ここでリデアルの十字消しが2つ組んで、暗闇解除できるよみたいな。これがいいね。で、マジで俺は気持ち悪いぐらい早く返せるんですよ、LINE。
多分ね1分以内に返せる本当に。まあ、というのもそもそもまず LINE をしない人なんですよね僕が。特定の人としか。マジで彼女が例えばいるとします。家庭ですよ皆さん、家庭です。誰も彼女がいるとは言ってないですよ。で彼女がいたら彼女としかマジで LINE しないんですよ。だから LINE 全然来ないの。もう本当に男子友達同士って LINE しなくないですか。4階層は3階層はペゴラン打ってね、4階層でマトリフです。男子同士って意味がないと LINE とか連絡取らないと思ってる。これ断言するとなんか人によって違いそうだからあれだけど、女子同士ってなんか無意味に LINE したがるじゃないですか。あの子たちってそういう生き物じゃないですか、女っていう生き物は。はい、まあ多分それがいいんでしょうね。男子男っていうチンチンがついてる生き物たちは何か理由がないとそういうことしないんですよ。彼女は例外だから。俺とか特にその典型例、男子同士、まあ俺男子なんですよね。ちなみにちょっとご存知の方、ご存知でない方いるかもしれないですけど、僕男の子なんですよ。で僕他の男の子とマジで LINE しない。その代わり来た LINE に関しては爆速で返すっていう。これ全く同じ人もしかしたらいるかも。で5階層はラビリューでエンハンスって突破するだけですね。しかも僕スマホ依存症なんですよ。もうこれはね認めます。マジでスマホ依存症です。仕事中以外はずっとスマホ見てます。マジでほんと片時も離さない。もうトイレでも持ってます、なんだったら。ほんとでもう何してるかっていうとパズドラの何かしてる。ツイッター開いてるか、パズドラ本編やってるか、PDC 叩いてるか、もうどれか、この3つです。もうマジで、オタク級にパズドラのことをやってるからね。気持ち悪い、本当に。自分で気持ち悪いって思う、もう、こいつマジずっとパズドラやってるみたいな。もうトイレの中でもノエルラッシュとか回ってるからね、普通に。ここだけの話言うと、僕の職場って、ここ6階層の話しようか。6階層は1回殴ってますけど、初手から埼玉打ってもいいです。はい、まあ2パンで突破してねっていう。で次5連ガチャドラが来たらめんどくさいですね。光花火なのでイデアルのスキル打ちましょうって感じ。固定1000万あれば半分削っていけるので、まあダメージ吸収とかは引っかからずいけるかなっていうところですね。僕の職場結構自由度が効くんですよ。いつでも一応休憩には行けたりとか、いつ抜け出しても大丈夫ですよみたいな感じなんですよ。だから僕ノエルダッシュの時ね、たまにですよ、まあ、毎回じゃないですよ、たまにノエルが13時とか17時とかに来たりするじゃないですか。僕仕事普通に朝9時から夜6時までなので、抜けるんすよね、30分だけ。もうそういうことをするぐらい、もうね、はい、パズドラ楽しませていただいてますと。はい、ということでミネルバ出てきました。パールバティが出た時は半分手前で止めますね、1回なので。まあミネルバもそうなんだけどね、あんまり全力全力でいくと半分超えちゃうかも。ここは L 字消ししてます、ミデルバなんで。パルバティ半分手前でちょっと一回止めといて、マトリフ打ってくださいね、もちろん。マトリフ打って回復力上げて、ちゃんと回復して、半分手前で止めますと。まあこんな感じにできたらいい、今回のミデルバみたいに。で、その後、ラビリル打つなりして、もう全力パンチしてあげる。で、抜けるかどうかはちょっと怪しいんですよね。まあ抜けないとして、その後に多分溜まってくるんですよ、ジンスキルが。フェゴランだったりとか、まあ、フェゴランよりもあっちの方がいいね、リーベが溜まってくると思うので、そこでリーベを打って回復花火を解除して3パンで持っていくが狙いです。一応僕の頭の中の想定の話をしてますからね、できるできないの話してないですからね。ミネルバはもう殴っときゃ死にます。はい、以上です。ここはヨミちゃんだったら十字くし、アンドロメダはワンパン、まあ、どっちもワンパンです。はい、まあ、そんなところかな。だから、ちょっと話が脱線したけど、だからスマホをずっと僕持ってるんですよ。だから、通知が来た瞬間、上のタスクバー出るじゃないですか。通知、LINE、大体さんから LINE がこうメッセージが来ましたよ、みたいな。10階層は覚醒無効解除するなり、アメノミナ関してはワンパンします。バルディンは、スーパンかな。だから、もうそこをタップしますからね、僕は。もう、なんならタップできますからね。だから何個かなんか LINE を何個かの文に分ける人いるじゃないですか。まあ僕も結構するんだけど、1個の文にまとめるんじゃなくて、こうこうこうだよね、そういえばこうこうこうだよみたいな、2個とか送る、3個とか。そしたら1個で相手も返してこないじゃないですか。だいたい2個3個で返してくるから、それは待ちますけど、
もうなんだったら1個目の通知に来た瞬間ポーンって返せるっていう本当に秒速で返せる、返そうと思えばっていう人いませんか？僕と同じ考え方の人いないかな。今回グレモリー出ました。操作時間はちょうどね、あのラフィーネ溜まってるのでラフィーネ打って、で一旦半分まで削ります。でその後にまあ普通にツーパン突破かしておりますよと。攻撃ダウンされるけど、まあ削りが9割削ってるんで問題ないです。まあそんなところですかね。通知が遅い人の気持ちが僕にはわからないですからね。まあ相当都合の悪い、あ、まあ俺とじゃねえな、あの俺とって言ったらあれだな、あの連絡を取りたくないとか都合の悪いことに対して返事を送らせるのはなんか分かりみは分かりみ、で今回は千里で出ました。花火に関しては、人スキルまあいっぱいあるのでどれか打ってください。まあ次13階層先制攻撃飛んでくるので、まあそこに備えて必ずリーベは打っといてくださいねって感じ。仕事の話とかさ、なんかそういう関係はまあ送りたくないよ、ないよね。なんか返事ちょっと待って、少し経って気持ちが落ち着いたら送るよみたいな、もうそういうのはあると思うけどね。ということで攻撃ダウン食らってたので、ちょっとラビリル溜まるまで耐久して、まあいけるなっていうところでラビリル打って突破しました。13階層今回はニルボグ出てきましたと。操作時間短縮くるのでマトリフで返して、でまあ2パン突破ですね。花火はイデアルの陣だったりで返してもらえればいいんじゃないかなと思います。なんかね、いろいろ考えたんですよ俺も、この編成に関しても。いろいろ考えた結果、なんかもうマトリフとか入れないと覚醒無効を消せない状態、2枚入れないとなんかきついなみたいな、フェゴラン1体で回すのきついなみたいになって、まあ、こんな感じになったと。で相方もリーベでもいいんですけど、ラビリルにしようかなみたいな、どっちにしてもラビリル入れたいなみたいな、攻撃連発したもんでやってってなったら、まあもうラビリル相方でええわという風になりまして、まあこんな感じになったっていう。とにかくディステルべきが優秀ですっていう、もうこの動画の趣旨の7割ぐらいはそこです。イデアルも強いけど、もちろん、まあ、最近ね実質 HP4 倍超えてきて強いよっていう感じですけど、まあ、もうディステルが強いディステルは強いね。今回しかもドラゴンタイプ縛りっていうのもあって、ディステルすごいねって感じで。ゴルフェイスですね、今回ゴルフェイスが出てきておりますけども、初手攻撃ダウンかな食らってるので、まあ、ラビリルで開始次第ワンパン、絶対非属性吸収は来ないので、ラビリルの副属性は思いっきり入ります。水吸収でも思いっきりいけてるので、まあ基本大丈夫かなって思います。で今回はリュウンサイ、リュウンサイは、すごいうまいこと2パンしましたすっごいうまいこと2パン、一発目の調整が神だった。あの半分ジャストいかない手前で止めるんよね、まあこんなことしなくていいけど、はい、半分いったら攻撃ダウン来るんでラビリルため直しになりますと。でこう操作短縮来たのでラフィーネ、操作短縮来る敵はちょっと、ね、ラフィーネねすぐ打たず待っといた方がいいかもしれないですね。ヘキサゼン汚染とかで、ここで全力パンチして2パンで突破してます。はい、素晴らしい。でヘキサゼン汚染です。まあここは奇跡飛ばすまで早送りですね。まあでも気持ち悪いよな、 LINE 早く返してくるって。なんか俺自分で自分のこと言うけどまあでもどうなんだろうね、みんながどう思ってるか俺相手から見たら分かんない。でもさ、大事な要件の時は早く返してほしいもんね。俺はもう全てが大事な要件だから、相手からの連絡は。もうこんな俺とね連絡を取ろうとしてくれる、そんな希少価値の高い人間に対して俺はもうそれ全部、もうバカ死ね、アホカス、もう全部もうね、宝物ですよ、はあ、コメントするのは違うぞ。 LINE がねマジで一回消えたからね、俺のアカウントだからね、友達がめっちゃ少なくなってんだよ。まあ断捨離できたと思えばちょうどいいか、友達を断捨離しました。その結果僕の LINE 友達多分ねリア友10人ぐらいしかいないっす。まあでもねそんなもんよ本当に、はい、バゴバゴ削って、で、発狂攻撃が普通に軽減で受けます。で10連で解除して、でまたバゴバゴ削っていきます。まあ発狂踏まなければ負けないですね。回復力がラビリルのおかげでかなり高いので、ラストパズルと、まあ、復帰はかなりしやすいかなって思います。
はい、ということでこれでクリアですね。はい、ということで、まあ、ドラゴンタイプ氷武器がかなり今回は輝いたかなと思います。イデアル持ってる方はぜひ作ってみたらいいんじゃないんでしょうか。イデアルもリーダーとして使ってみてあげてください。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。